ご注意をお願いいたします。また三脚脚立の使用は禁止とさせていただいております。三脚と脚立は使用できません。譲り合っての撮影をお願いいたします。恐れ入りますが、電車乗り降りされる方の邪魔とならないようご協力をお願いします。ホームの端、近づきすぎないよう気をつけてください。